よしだ時刻は4時を回りました。ここからの時間は株式会社オフィス吉田グループ提供4時だ吉田お届けします。ナビゲーター保坂優子です。さあ新番組始まりました。まずは吉田秀樹さん。どうも、明るいですねまだ明るいですね。いつも夜しか来ないんですけどね。そうですよね。吉田さんといえば夜に ね登場するイメージの方も多いかもしれませんが、はい、いいかもこの時間帯、うん、あちょうど夕暮れ時の ねいい時ですよ。お願いします、ね、さあそしてもう一方渡辺清美さん。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。渡辺さんはもう私はまたお二方が出ている放送でも聞いてますから、うん、お声を ありがとうございますお仕事図鑑の方とかも ねよく聞いてますから、ね、あよろしくお願いします。 YouTube 版出てくれてありがとうございます。いえいえこちらこそありがとうございます、うん、さあこの番組、うん、今日から始まりまして、はい、毎週火曜日の夕方4時から4時だということで、はい、始まりましたが、うん、どんな番組になりますか。考えてないですよね。リスナーさんとね、なんかイチャイチャしたいなと。イチャイチャ、うん、そんな番組にして。そうなんですね、うん、ありがとうございます、はい、一応ねこの番組の概要のところにはですね、うん、オフィス吉田グループ代表の吉田秀樹が、うんはい、オーラジリスナーの皆さんと作り上げる新感覚&気まぐれラジオ番組となっております、うんはいはい、新感覚かどうか分かんないですけどね新感覚ちょっとね、はい、気になりますけれども、ね、お話伺っていきましょう。はい、もう吉田さんといえばね、うん、そう今回こちらの番組なんですけれども、あの初めまして初体験というのが番組のテーマ。そうそう、ということで今日初めてなんで、みんなも初めてあるじゃないですか。はいはいはい、で4月じゃないですか、はい、新年度じゃないですか、うん、みんな聞きたいなと話、はあね、初めまして初体験、うん、大失敗大成功エピソードということで、そうできればね人の失敗の方が楽しいん で、はい、で人生って時が経つとさ、はいはい、失敗談の方が楽しくないですか。まあ、確かに ね聞いてる方もちょっとクスッと笑えますしね。そう今まさに失敗してる人はどん底だけどね、その昔話で、はいはい、今どん底なしされるとちょっと返答に困っちゃうんで、確かに昔ね頑張ってくださいしかね、 どうもぐらいしか言えないですからですよね昔のね失敗談っていうのもちょっと笑い話にできるかなっていうことで、そういうこと、まあ、初めまして初体験エピソードということで、うんはい、この時間成功でもいいですよ、はい、成功でも成功でもね、うん、ね舌打ちしちゃうかもしれない吉田なんだよって自慢かよみたいな大丈夫ですよ、そういうのも大歓迎なんで。わかりました、はい、ぜひ皆さんねあのこのメッセージ送っていただければと思います、うん、じゃあ最初にお二方のこの成功談とかは大丈夫ですか、うん、聞かなくてもまだどうすか吉田あれですよ、喋り出したら止まんなくなっちゃうんで、はい、本当ですか。じゃあまずは吉田さんとはというところで、うんね、やっぱり人となりをね聞いていきましょうか、うん、そうですね、はい、このオフィス吉田グループの提供の番組というのを、うん、オーラジでもねずっとやっていただいてるんですが、うん、改めてこのオフィス吉田グループとは何をしている会社なのかっていうのを、うん、このタイミングですが改めて聞いていいですか、はい、うん、だってよ吉田グループって、はい、別にグループ会社なんでもなくて、はい、吉田の性格が飽きっぽいんですよ、うんうん、すぐ飽きちゃうの、はい、だからいろんなことやれる会社にしたくって、うんうんうん、いろんなことやってるって言ったらホールディングスか、はい、グループしかないじゃないですか。あ、ね、確かにそうですね。ホールディングスってなんかね、うん、穴掘ってるみたいじゃないですかホールディングス、そっちのホール、うん、ホールディングス、ごめんねいっぱいあるあるそういう会社いっぱいあるけど、ね、グループでいいかなって。ああ、そうなんですね。そうで、例えばその吉田ってつけたのは、はい、うん、吉田がいきなりね、うん、違う名字になんないじゃないですか確かになかなか難しい、男性特にね日本だと難しい、はい、仕事ってオフィスじゃないですか、はい、ね、だからそれくっつけただけ、うん、オフィス仕事吉田のグループということで、わ、はい、かりました。じゃあ名前は分かったんですが、うん、具体的なお仕事っていうのはいろいろというのはどんなものをやってますか。いろいろなんですよ、はい、いろいろやってるんですけど、うんうん、まあ、あの一番軸になるのは、はい、ね、集客プロモーションなんですよ、マーケティングとか。はい、これ一番皆さんが今頭悩ましてるんじゃないですか。そうそう、ね、うん、要するにどうやって宣伝してみんなに知ってもらうかっていうのを専門でやってたんです、うん、はいはい、はい、うん、でそれをするのにこれもあるね、あれもあるね、こういうのもあるねっていうのがいろんなことになっちゃったの。いろんなことになっちゃった。そう、いろんなことになっちゃったよね、そうですね、青りんごの活動もそうだし、うん、はい、ね、いい人いないかなって社長さんが言うわけですよ、うん、はい、そんないい人なんか転がってないですよね、うん、だから子供のうちから就業支援を始めようって言って青りんご立ち上げたんですよ、はい、
でそのね今理事をやられているのが渡辺さんということで、そう、はい、それがいつの間にかね、はい、あのダンボールランドとか、うん、マルシェとか、はい、遊んでんですよ楽しいことやって、はい、いやでもそうイベントとかも本当たくさんやっていて、木そばのキッチンカーももう今そうそういろんなところで見受けられますよ ね、 ねすごいですよ。検証炎がひどくて大丈夫ですか ね、 ねまあ、こういったもいろんなことをやられている、うん、まあ、でも主にプロモーションマーケティングということですけど、 そもそもこの吉田さんが吉田グループというかこの会社を設立されたのは今から何年ぐらい前なんですか。ね、はい、自分がまだ髪の毛あった時だからなんともなんとも言いづらい、まあ今ちょっとねちょっとなかなかつるんとされてる、はい、ありがとうございます、はい、まだ明るいから余計光ってるでしょちょっと西日がね西日あ眩しい、いやいやいや大丈夫です、はい、はい、2005年だから17年、はい、2005年、そうそうそう17年、はい、もともとこの会社をやろうと思ったきっかけというかはあるんですか、うん、きっかけ、うん、これ言っていいですか。ダメなの言っていいですかIT が、はい、あのもうバブルだったじゃないですか IT っていろいろすごかったんですよ、はいはい、でその時に役員をね、うん、ちょっとクビになりまして、はい、要は追い出されたんですよ、会社は普通の会社で役員でいろんなのがあってね、はいはい、要は半沢直樹風にいろんなことが起きるわけですよ、はいはい、九州合併いろんなのがねその時にちょっとねいろいろあって追い出されたんで、はい、あじゃあ自分で作ろうって。へー、でもこの作ろうと思って、うん、このプロモーションとかマーケティングに特化しようと思ったのはもともとそのご経験があったからということですか。いやもともとはね、うん、あのそういう業態があんまなくて、うん、広告代理店要は電通さんとかね、はい、ああいうなんだろう広告代理店が全部やったんですよ、うんうん、そうですよね、そうそう、給仕ってね、うんうんうん、なので、その時にインターネットができて、はい、こう急成長してアメリカのビジネスがやっぱそういうのが多かったんですよ、マーケティングとかコンサルとか集客系のね、はいはい、2005年当時ねやっぱりそこからね、そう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 、はい、なのでそれをねやったら面白そうだなと思って、うん、それで始めたんです。そうなんですね、はい、今あの会社本社が阿波宮にありますよね、うん、そう、あちらもその2005年の時に建ったんですか。いやあれはね、うん、震災の時なんで2011年だね。そうなんです、ね、ちょうどだから3月ですよ、はいはい、地震が起きて作ったんで。え、地震が起きて作ったんですか、うん、起きて、うん、その翌月にあの建物をリフォームしたんですよ。あ、そうなんですか、うん、面白いでしょタイミング。うん、すごい、そうだったんですね。どん底の時の方がいいじゃないですか。あ、そこから這い上がる方がそういいということで、みんなのどん底話お待ちしてますもう掘り下げます ね、分かりました、うん、まあでもこういったね今マーケティングとかプロモーションのお仕事されてるということですけど、うん、はい、このオフィス吉田グループっていうのは、うん、完全会員制なんですか。そう、はい、会員制なの、うんうん、これ理由はコストコ知ってます、はい、あ、コストコもちろん、はい、知ってます。激安なんですよ、うん、他の、はい、ね、会社さんと比べると、うんうん、なので利益取れないんで、はい、会員制の人からどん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 一定額をもらって、はい、安定した収入が欲しくて会員制始めたんです。コストコの真似したわけじゃないんですよ、はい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 、たまたまコストコと同じことをやってたんです。たまたまね、うん、そうそうそう、でもそっか、まあ、固定のファンというかねあのお客さんもいらっしゃる中で、うん、その中で格安でサービスを提供するっていう。そうね、あの、うん、普通は1個商品売るとそこに利益がもう乗っかってて売れば売るほど儲かるじゃないですか、うん、はい、それが嫌だったんですよ自分。あ、もうどんなに売ってももうなんだろう利益は一生みたいな、うんうんうん、それが会員制のメリットで、はい、だからね月100万200万使ってもらおうが、うん、300万使おうが1000万使おうが、はい、利益は一緒。はあ、使う人ほど得するんですよ。あ、そういうことなんですね。そうそうそう、そっか、会員制になってるからこそ、うん、ね、もう月額で定額でできる範囲のことを全部やっていただけるというっていうのがそもそもの始まりね、はいはいはい、いっぱいやればやるほど損しちゃったらなんかね、うん、儲かっちゃうじゃないですか。確かにね、吉田ね、はいはい、うん、稼がないとってやってましたけど稼がないと違うんですよね。あ、そうですか。そうそうそう、じゃあ今本当にもう完全会員制ということなんですね、うん、一元様お断り。あ、一元様お断り。お断りですよ。でもじゃあこれを聞いて、ね、うん、オフィス吉田グループというのを聞いたんですけどっていうことでお問い合わせして、うん、そこから、まあ、入って会員になっていただければ、はい、っていうことなんですね、うん、そう。そうするとなんか会員費でね、うん、なんかいや悪いことしてんじゃないのって人いるんすよそこまた難しいですよね。なので無料会員があるんです。無料会員、うん、はい、ね、そうなんですか。そう、はあはあ、うん、まあ、会員という名の、うん、
一元さんも OK なんですけど。あ、そうなんですね。そうですね、うん、そう、ただねやっぱ仕事って相性なんで、はい、やってるうちにやっぱ相性悪い人はお断りしてます、うん、ああ、ね、そういうことなんですね。人間関係もそうっすよやっぱ相性大事ですからね。大事ですよ。あ、本当に、ね、お金のためだなんて言って嫌いな人のね、うん、プロモーション手伝えないですよ。あ、素晴らしいですね。嫌いな人、いやこんなことラジオで言ってるのかな放送禁止になる保坂さんやめた方がいいですよね、大丈夫ですよ。まあでもやっぱ相性大事ですから。そうそう、応援したい人を、うん、はい、ね、やっぱりこう有名にした方がいいじゃないですか、うん、そうですね。そうだ、過去プロモーションでお手伝いした人ってやっぱみんな好きな人なんで、うん、ああそうなんだ。そうそうそう、あ、じゃあ本当に心から応援したいっていう方を支援してらっしゃるっていう、そういう人じゃないと嫌だから、うん、だからこそ会員制っていうことですよね。そう、そういうこと。わかりました。うまくまとめてくれる。いえいえいえ、ね、ありがとうございます。で、渡辺さんとの出会いはいつからだったんですか、うん、今何年ぐらい、まあ、お二方も一緒にお仕事されてるんですか、まあ、?3 年ぐらい ?3 年そうですね、うん。はい。3年ぐらいですね。このなんかお二方のコンビが、うん、いつもすごいこうなんかここでなんか時系というか何ですか、うん、違う感じの次元になってるっていうか、はいはいはい、吉田さんがわーって結構言うじゃないですか。渡辺さんが本当にこうのんびりと、うん、してるから、うんうん、すごいでも不思議で面白いなと思っていつも、うん、はい、だいたい私が、うん、適当なこと言うんですよ、はいはい、まあ、普通の仕事でもね、はい、こういうことやったら面白いよねって、うんうん、それを黙って全部やるんです、うん、いやいやいや、すごいでしょ。めちゃくちゃ敏腕じゃないですか。そう、デザインもそうだし、昨日もちょっとロゴ欲しいよねって言って、はい、吉田の、うん、なんか欲しいから作っといてって言ったら出来上がってるんですよ。私昨日夜10時半ぐらいですよね。夜10時半に LINE が鳴って、あれ、うん、と思ったら、うん、ロゴができましたって吉田さんからね、そうそうそう、来て、え、うん、渡辺さんが作ったんですか。そうですよ。え、喋んないんじゃなくて手が動いてるんですよ。え、そうなのすごい、なんか、ね、番組にね、うん、聞いてる方まだちょっとロゴ初出しというかまだ出してないんですけど、うん、後でツイッターとかにアップしようと思いますが、はい、アザラシの可愛らしい絵に吉田吉田って書いてあって、うん、プレゼントバイオーラジみたいな素敵なロゴが書いてありましたけど、なんかゴジラっぽいんだって吉田が。え、ゴジラなの？幼児なのにゴジラってやめてほしいですよね。え、あれ、え、どっち、ゴジラなんですか？アザラシですよね。アザラシなんですけど、うん、雰囲気はゴジラっぽいんですよね。すごい、なんか、うん、全部大技じゃないですか？吉田さんがね、はい、ゴジラみたいだっていうことでイメージして、はい、アザラシとゴジラをイメージしたロゴになったんですね。はい、え、渡辺さんが絵描いたんですか？あれは。うん、フリーです。フリーフリー素材、フリーなの、はい、そんなのがあるんだ。アザラシ自体はそうなんです。あ、そうなんだ。微妙にでもあれですよ、変えてんですよ、ちょこちょこちょこ。あ、まあまあね、うん、そのフォントもゴジラっぽいじゃないですか。本当は、はい、うん、でも作りましたけど、ちゃんと作ってんですよ。確かに言われてみればなんか赤い字で、うん、吉田吉田って書いてあるんですけど、そうそう、ゴジラみたい。ゴジラみたいでしょ本当だ、うん、そっかということだったんですね、はい、うわー、ありがとうございます。うちのね、会社の、うん、まあ、プロモーションする上で一番最初にやんなきゃならないことが、はい、まずオリジナルを作るんじゃなくて、はい、TTP って徹底的にパクるって言うんですよ。おー、真似をすることから始めましょうっていうのがプロモーションの基本なんですよ。はい、そうやってオリジナルを作っていくんで、はいはい、パクリって言う人もいるんですけど、うんうん、でもいきなりいいものはできないんで、いいものを真似する。でもそうですよね、やっぱ先人たちが築いてきた道があるわけだから、それを踏襲することも大事ですよね。そうだから全く真似してるわけじゃないんですよ、うん、うんうん、パクってるわけじゃないんですよ、はい、オマージュって。オマージュ ね, ねオマージュそうです、いい言葉です、オマージュ ね, ね、そうですか。そうだからアザラシさんもね、はい、別にゴマちゃんを真似してるわけじゃないんです。いや、もう全然だってゴマちゃんじゃないですよ、うん、それは違うでしょ、ね、それは似てないと思う。そっかそっか、よかった。いや、アザラシかオットセイかどっちかかなと思って、牙ないからオットセイじゃないかなとか、ね、昨日オットセイもありです。すごい考えちゃいましたけど、すごい。そうそう、あーって。そっか。え、あー、先生。お二方は、じゃあもう今3年間、その元々渡辺さんはどこにいたんですか？もともとは、はい、もともとはね、ちょっと私、はい、これ言っていいですか？ダメなの？怒られちゃう、怒られちゃう。何？あのね、はい、忘れてたんですよ、採用したの。え？何それ？どういうこと？で、うん、はい、あれだよね、インターンの子たちが研修やってたんですよ、はい、デザインのね、うん、その時にふっと現れて、はい、あれ？今日から？
って、うん、私も忘れてたんですけどね。お互い忘れてて出勤日忘れてて、あ、じゃあちょっとインターンの子と一緒に参加しなよって言ってはい、はい、そんなことあります？採用したの忘れて、さらにご本人もいつから出勤かも分からなくて、うん、とりあえず行ってみたんですか、うん、じゃあ渡辺さんはもともとオフィス吉田グループにじゃあ、うん、あの入りたいということで履歴書を出した、いや出したんですよ、はい、で面接も私したんですけど、はいはい、こういう性格じゃないですか、はい、覚えてないんですよ、もうひどいこと言ったらしいですよ君ね、デザインやりたいんだったらうちの会社じゃないよねって言って、マジで怖かったですそういうのありますよね、今までの面接で一番怖かったですよ不思議なもんですよね、そういう時の面接って。そうなんですよ、けどその時に怖い人がなぜかすごく自分のキーパーソンだったりするんですよね。そうなんですよ、何なんですかね、そうなんですよ、逆に熱く語りますね。あ、じゃあ本当に渡辺さんは前職はどんなお仕事だったんですか？前職は、うん、あの小山市でオークション、うん、車のオークション会場で働いてました。また全然違う畑だったんですね。全然違くて、はい、でそれでオフィス吉田グループを採用を受けようと思ったきっかけは何だったんですか？その前職でいろいろチラシとか作ってるうちに、うん、デザインの方に興味が出てきちゃったんですよね、はい、それでもう年齢も転職のチャンスとか限られてくるかなと思って踏み出しました、うんうん、残念でしたねないでしょちょっとちょっとそんなご縁だったんですか？そうですね、全然そのもちろん吉田社長のこととかを知ってるとかじゃなくて、もう会社とかホームページとか見て、そういう感じですね、で連絡してみてっていう、はいはいはい、で面接したらめっちゃ怖かったっていう。めっちゃ怖かった確かに吉田社長今笑ってますけど、どうしようかと思います。確かにね、あの、うん、ちょっとこわもてですもんね。ねえ、黙ってると怖いって言うんですよね。ちょっとね、キリッとしてるとね、目がね、結構ギリッとしてるから ね。そうだったんだ。普段面接しないんですよ。はい。私は。うん。でも、その時は、なんかしないけど、しちゃったんだよね、面接ね。おお、そうですね。やっぱそれも不思議なご縁ですね。でも、その時には、だって、君ねっていうふうに話して、うん、だけど、やっぱり採用ってしたわけじゃないですか。そうそうそう。決め手があったわけですよね。いや、もう面接する前から採用決めてたんで。なんで、はい、もう全員採用って感じなんです。そうです、無差別です無差別ってなんか言い方がちょっとあとは本人が断るか断らないかだけだったんで。そうなんですか。そうなんです。その時期はね、全員 100% 採用率だったんです。すごいな、今のこの雇用率のね、低迷している中そうそうそう、オフィス吉田グループは当時 100% の雇用率だった。そうそう素晴らしいです ね。へえ、じゃあそこから今3年間ということで、うもうお二方ずっと一緒にお仕事されてるんですね。そうなんです、そうなんです。不思議なご縁ですよね。不思議なご縁ですね、うん、いかがですか渡辺さん、今お仕事は。今楽しいですね。よかったですね。いいじゃないですか。本当ですか？地獄って言ってません？足が動かないって言ってません？足も動かないです。足も動かないし口も動かないですけど手だけ動いてる。いろんな新しいジャンルに挑戦させてもらってるんで、うん、やりすぎだね。キソバ号も全部やってもらってるじゃないですか。キソバもねすごいですよ。ちょっとね、この NPO 法人青りんごについても改めて ね、お時間もいただきたいと思いますので、はいはい、いやもう気がついたらもうどんどん時間が経ってしまうので、じゃあそろそろこのあたりで、先ほどお話しましたが、うん、ゴジラのね、ロゴにちょっと似てるっていうことだったんで、はい、お届けする曲、なんとゴジラですか、はい、そう、4時なんですけど、はい、ゴジラでお願いします。じゃあ曲紹介の方お願いします。はい、ゴジラのテーマソングでお願いします。お送りした曲はゴジラでしたこの曲を聴きながらですよ、はいはい、あのロゴをぜひ見てもらいたい。あー、ちょっと今ね早急にアップしますね番組終わったら、うん、ちょっとツイッターの方に。まさかね、この時代この時間にゴジラの曲かかると思わないですよ ね。うん、ここからラジオつけた人は何のあれ間違えちゃったかなみたいな感じすると思いますが、この番組は株式会社オフィス吉田グループ提供の4時だ吉田お届けしています。引き続き吉田さんと渡辺さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、ここからはですね、うん、NPO 法人青りんごのコーナーということで、はい、じゃあ渡辺さんにいろいろとお話を伺いたいと思いますが、はい、改めて、うん、この NPO 法人青りんごとは、はい、
うん、一言で言いますとどんな、はい、一言で、どうじゃ、いいですね、長くてもいいですよ。いや、一言でお願いします。何でしょうか。はい、子供たちの楽しいを応援する団体です、はい、子供たちの楽しいを応援する団体、はい、ということなんですが、うん、今主な活動としてはどんなことされてますか。今はマルシェですね。マルシェ、はい、子供たちの、楽しめる場っていうのがコロナで減ってきてしまってるので、うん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 、青りんごが作ろうっていうことで、はい、まあ、子供たちが中心となって楽しめるマルシェを、うん、はい、佐野の方で、うん、はい、やってますよね。そう、土地探しから始まったんですけど、なかなか条件合わなくて、うん、でね、はい、佐野の国際クリケット場、うん、はい、たまたまね、はい、うん、そういえばと思って、いいよって言って、あんなにいいところを貸してもらえちゃって、すごい、よかったね、うん、はい、もう今マルシェ何回目でしたっけ、開催されて。いや、まだ2回なんです。あ、まだ2回でしたっけ。実は、うん、なんかいっぱいやってるイメージがあって、私が SNS 見てるからかな、なんか1回中止になってますからね。そうかそうか、だいたい年に6回ぐらい、毎月やろうと思ったんですけど、うんうん、もう2人でやってるんで。2人で、そうすごすぎますね。そう、今まではイベントの集客のお手伝いはするんですけど、はい、現場はやったことなかったんですよ。うん、それ現場いきなりね、見よう見まねでやっちゃったじゃないですか。で、見てると意外と楽なんですよ、わかんないから。行ってると参加してる方はね。そう、うん、実際にやったらね、うん、鬼でした。いや、大変だと思いますよ、イベント。やっぱり準備とか全部ね、うん、物資運んだりとか設営とか。何回か倒れましたよ、本当に、やばいよね。やばい、ね、そうなんですか。いい年こいて何やってんのって感じだね。でも今このマルシェ、うん、何店舗ぐらい出店されてるんですか、今 2回目で。2回目が15店舗ですね、うんうん、15店舗。そこに子ども縁日が6、7ブース入って、それ全部盛り上がりました。すごい、日曜大工でね、日曜大工で。そう、もう吉田さんといえばもう全部手作りで作れちゃうんですもん ね、 それがすごい、本当に。今でも便利なんでね、アマゾンとか通販あるから、そこで全部仕入れてね、はいはい、自分で。楽しかった。へー、すごい、またやろうね。ちなみにこのマルシェは定期的な開催、まあ、先ほど年6回っておっしゃってましたけど、だいたい2ヶ月に1回ぐらいしかできなくなっちゃうかなと、毎月だと死んじゃう。そうですね、準備含めると。そう、ちなみに次回の開催予定はいつですか。いい質問。本当ですか。今日の午前中決まったんでね。今日の午前中、はい、お、じゃあ一番新しい情報だ、はい、お願いします、はい、5月の22日の火曜、あ、日曜日です。日曜日、はい、5月22日日曜日、はい、餌のクリケット国際競技場ですかね、うん、時間は何時から。時間は10時から15時の予定です。はい、ちょっと、はい、変更になるかもしれないですけど、うんうん、分かりました。まあ、今からまたお店とかも、まあ、前回に引き続きっていう感じで、はい、もしまた新規の方募集とかもやられるんですか、うん、出店お店とか。もちろんです。わ、募集してま す, す, ごいです、ね、今日から募集してます。最大何店舗ぐらい入れるようなスペースなんですか、そこは。やりようによっては結構入りそうですよね、うん、なんせ広いですからね。佐野のあたりって本当にやっぱりね、また小山ともね、にぎわいがまた別のところというか、うん、そうそうそう、あのあたりもたくさん人いらっしゃいますよね、うんうんうん、いいロケーション、はい、わかりました。ぜひね、じゃあ5月22日の日曜日、うん、こちらですね、はい、皆さんもぜひ足を運んでいただければと思います、はい、それに伴ってボランティアスタッフなんかも募集してらっしゃるんですか。募集してます。お、縁日の盛り上げやってくださる方とか、うん、まあ、交通整備とかもあるかもしれないんですけど、うん、とにかくイベントを一緒に楽しみたいっていう方は、はい、皆さん、うんうん、来てください。もうね、吉田が放置プレイなんで、うん、ね、よろしくって言ってぶん投げちゃうんですよ。だけどみんな一生懸命やってくれるんだよね、はい、本当ですよね、ありがたかったです。あ、何歳ぐらいから皆さん、何歳の年齢はどれぐらいの方がそちらボランティアやられてるんですか。お子さんもいたよね、はい、親子で参加して。そうなんですよ。でちゃんと絵本売ってくれたりとか。そうなんですよ、すごい。それはお店の出店じゃなくて、普通に縁日で絵本屋さんっていうのをやってたんですけど、そこのお店番をしてくれました。あ、そうなんですか。ちょっとじゃあなんかフリーマーケットみたいな感じで、例えばそういうまあ出店なのか、もしくはボランティアのお手伝いみたいなのもできたりはするんですか、子どもたちと一緒にとか。できる。へー、うーん、そうなんですか。青りんごコインっていうのを使うから、
ね、実際のお金を動かすわけじゃないから安心じゃないですか、うんうん、あ、青リンゴコイン、そう、気にはなっていて、うん、え、あちらはじゃあその縁日でのお買い物とかそういうのは、うん、コインっていう形で、あの、はい、そうできるんですか、うん、そう、うんうん、だから現金じゃないの、へえ、いいでしょ、いいですね、うん、それでじゃあ子供たちはそのコインを使って買い物したりとか、そうそうそう、うん、できるんですか、なんか子供たちにとってもいい経験ですよね。そう、すごく就業支援ですから。そうですよね。お店屋さんごっこなんて言ってね、結構やりますけど、はいはいはい、実際に本当に自分がお店になって、そうそう、うん、そこで売ることができるわけですもんね。うん、わあ、すごい、いいですね、うん。ありがとうございます。まあ、こういったボランティアスタッフもね、募集中ということなので、はい、え、あと、木そばのキッチンカーも、今、ね、はい、渡辺さんもいろいろやってくださってますが、なんかいろんなところで出てますよね。そうちょっとびっくりで、本当はね、はい、何回も言うようですけど、うん、青りんごのそのイベントだけに出店する予定だったんですよ、はい、ちょこちょこと、うんうん、私もそのようなイメージなのかなと思ってました。 それがね、小山駅の撤退が急遽入っちゃった今年ね、はいはい、うん、なので普通にあちこちから呼ばれちゃうから、うんうん、行くよって言って行ってるじゃないですか、うん、こんな羽目になりました。なんかこの前とか下館の方とかも行かれてたんですか？行きました。へえ、そうですね、そう、ちなみにそれは来週も、来週も下館、そう、あ、筑西行きますね。わー、すごい。一番遠いとこどこですか？いや、今度大田原、大田原行きますね、今週末。あー、すごいですね。そう、で、そろそろね、ちゃんと仕組みができたら、うん、栃木をね、飛び出して埼玉さんとか千葉さんとか、うん、東京都とか行ければいいね。群馬とか。おお、すごい、ロシア、群馬出身なんで、ちょっと群馬出身なんで、ねえ、そうなんですか。え、ちなみにこのキッチンカーは、あの、吉田さんがずっとこう、そばを打ってるイメージなんですけど、ね、はい、それもたまたまなんです。本当はね、あの、ちゃんと、お願いして、誰かにお願いしてやる予定だったんですけど、はい、やっぱりね、自分でできないことを誰かにやらせるっていうのが、どうもね、うん、自分の中で嫌で、うんうんうん、自分でやってみようと思ったら楽しくて、うん、やばいんですよこれ。うん、そう、そばいっぱい売って、ありがとう、美味しかったよって言われるともう癖になっちゃうねこれ。うわ、やばい。ああ、すごい。うん、一日、ま、場所によるかもしれないですけど、うん、何食とかっていうのはあるんですか？限定何食っていうのは。そう、一応ね、うん、あの、100って少ないってみんな思ってるかもしれないですけど、うん、100大変ですよ。作るからしたらね、うん、一人で作るって考えたら大変ですよね、やっぱり。5分に1回だって、うん、5分に1杯作ったって30ぐらいしか作れないじゃないですか。確かにそうですよね。そう、はいはい、2分でってやったって、うん、ね、60食が限界じゃないですか、うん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 、そうするともう大変だよね。うん、だいたい今慣れてきたから2時間ぐらいで2時間、うん、作れるようになったけど。へえ、もう本当に木そばの、でもファンの方もきっとついてますよね、もうね。そう、うん、あと商売、ごめんなさいね、これあんまり言えないんですけど、うん、原価割れしてるんですよ、実はもう。え、ネギなんか最近ダクダクって言ってネギは、ネギ、佐藤さんね、オラチの佐藤さんにもこんなに持っちゃったんですけど、うんうん、あれね、はい、あれ、あのネギだけでね、原価ね、500円ぐらいいってますから。本当は。そう、いやいやいや、すごいんですよあれ。いいネギ使ってるってことですか？そう、うん、いいネギ使ってる、うん、本当に。普通スーパーでね、本当これぐらいで100円じゃないですか、うん、ね、はい、鬼のように持っちゃうんで。へー、他の蕎麦屋さん行ったらちょっとしか乗ってないですよ。まあネギ、うん、そんないっぱいあるイメージないですね、うん、そうなんですか。目指せ思うまい店です。思うまい店取り上げてほしいですよ ね、ぜひテレビにも、ね、今日明日、あれ、うんうん、やっぱなんかね、ありましたね、あら、なになに、いやいや、まだ、また栃木来たからあ、そういうことね、また来てほしいですね。あ、うん、もうちょっとじゃあ、もううろうろしてればもしかしたらどこかで出会うかもしれないね。そうですか。ちなみにこの、じゃあ、木そばのキッチンカーもこの佐野のマルシェの方ではもちろん、うん、5月22日は出店ですね。わかりました。じゃあ、あと直近のところで、はい、あの、木そばのキッチンカーの出没情報が知りたいという方は、うん、どこをチェックすればいいですか？ですね、うん、ホームページで、はい、CO ラボ合同会社、うん、はい、カタカナで CO ラボで検索していただくと、うん、はい、木そばのページがあるので、はい、そちらからカレンダーが見れます。CO ラボ、はい、と検索していただく。わかりました。あと、あの、今、小山の木そば号ということで、うん、あの、SNS、インスタグラムなんかもやってますよね。はい、やってます、はい。こちらの方からは、そういった情報っていうのは、こちらは、うん、あの、その週になったら、はい、近くなってきたらご案内してるので、そちらでも大丈夫です。わ、うんうん、かりました、はい。そのアカウントも全部ね、うん、私がやってるように思われてますけど、うん、みんな渡辺さんがやってますから。うわー、すごい。うん、
もうだって立ち上げてまだ本当に間もないと思うんですけど、うん、今フォロワー数もう1400超えて、そうそう、うん、すごいですね。ツイッターは3000超えたね。うわー、そうですね、すごーい、さすがですね、プロモーションのマーケティングの会社っていうことでも、もう中澤製麺さんのブランドのおかげでございます、うん、いやいや、でもそれもね、本当にこういった形で、でも皆さんやっぱり惜しまれつつね、閉店してしまったからこそ、うん、ね、うん、嬉しいですよ、やっぱり利用する方もね、うん、そういう声いっぱいいただくの本当ですよね、うん、もうそれ嬉しくて、そう、ね、学生時代食ったんだとか社会人時代食べたんだよなんて言われて、そうなんですよね、もうちょっとね、やめられない、そうですか、うん、もうなんか、うん、もう職人さんに見えてきましたもんね、ちょっとそう、吉田さんがね、やばいですよ最近、今日のお昼も研究してね、はい、ね、いろんなものを乗せたりとかして、メニュー、新メニュー、そう、今日おにぎり乗せてみました、美味しかった、おにぎり、うん、昨日はアメリカンドッグ乗せてみた美味しかった、すごい、本当に、うん、すごいですね、アメリカンドッグ周りめっちゃ汁吸いません、それがうまいですよ、それがね子供たちだと甘くなってうまいんですよ、そうか、あ、でもアメリカンドッグの周りって、うん、確かにちょっと甘いですよね、あれはね、なかなか、そういった新メニューは中澤製麺さんとはちょっとお話されたりするんですか、うん、こういうのやってるんだよとか、ちょっとね、うん、ちゃんと許可取りますよ、あ、でもね、なんかちょっとね、元祖の方に言いづらいとかありますよね、そう、ね、そうですよね、そうだからね、一応ね、ごめんねって言いながら確かにね、いや、あれですよ、うん、職人さんはそうやって、はい、ね、味にこだわっていくから、うん、商売にはならないよっていうのをマーケティング時代言ってたんですよ、あ、もうコンサルっていう形でね、お店の方にも入ってらっしゃったんだ、そうなんです、だから、はい、ね、そこはまず集客するには見た目から勝負していかないとダメだよって言っときながらですよ、うん、はい、もう楽しくてもうこだわりにこだわってね、だからね、はい、料理人の気持ちが今わかってます、そっか、っやっぱりこうやってみないとわからないことはありますよ ね、 ね、だから急にお金じゃないよねって言い出しちゃう、うん、言い出しちゃいましたあれれれれれまあどっちも大事ですけどね、お金も ね、そうですか、わかりました、じゃあもしかしたら5月22日には新メニューも食べられるかもしれない、うん、なぜ、そうなんですよ、楽しみにしててください、ってことですよね、あのフランクフルト、あれはね、アメリカンドッグか、うん、アメリカンドッグかね、アメリカンドッグちょっと気になるな、アメリカンドッグを単体で売って、うん、それで自分で乗せればそっかという一応名目でお好みでね、お好みで ね、 みでね、最初から乗せとくとね、うん、怒られちゃうからね、いや、すごい、でもちょっと楽しみです、うん、やってみてください、わかりました、はい、ありがとうございます、ぜひね5月22日、佐野のねクリケット国際競技場の方で10時から午後3時まで、うん、イベント行われます、詳しくは CO ラボで検索、もしくはキソバのね SNS ありますので、はい、チェックしてみてください、はい、ではこのあたりでもう一曲お届けしたいと思いますが、続いての選曲はどなたですか、また吉田社長、渡辺さん、まあ、はい、本当は吉田なんですけど、そうですね、はい、一本でも人参、理由は何ですか、理由は、はい、泳げたいやきくん聞きすぎちゃったんで、はい、一本でも人参であのレコードのね裏表だったね、はい、一緒に入ってますよね、そういうことなのか、そうそうそう、はい、分かりました、じゃあ曲紹介お願いします、うん、一本でも人参、お送りした曲は一本でも人参でした、うん、なんか渡辺さんが一本でも人参って紹介したのがなんかすごいかっこよかったです、かっこよかった、そうか、一本でも人参だもんなって思いました、うん、思いました、私は、はい、響きました、言い切ったんで、はい、さあこの番組はオフィス吉田グループ提供、吉田吉田をお届けしています、引き続き吉田さんと渡辺さんです、お願いします、よろしくお願いします、お願いします、さあ皆さんからメッセージもありがとうございます、いただいているのでご紹介しましょう、ラジオネームテニスラブさんです、吉田さん、渡辺さん、保坂さん、こんにちは、こんにちは、新番組おめでとうございます、ありがとうございます、ヨジダ、ヨシダという番組タイトルを聞いたとき、ダジャレ好きの吉田さんらしいなと笑ってしまいました元気な保坂さんがナビゲーターでよかったです、どんな番組になるのか楽しみにしていますので頑張ってくださいねといただきました、ありがとうございますどんな番組になるか、もうこれからどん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 変わっていくんですよね、変わりますよねえ、ちょっとテニスラブさんの失敗談とか初体験が聞きたかったけどね、初めてのテニスの話とかね、確かに ね、 ね、最初からすごかったんかな、うん、ものすごい魔球とか ね、 ね、魔球すげえ
ねえ、ありがとうございます。そしてもう一つ、ラジオネーム、よくできた営業マンさんです。小山を盛り上げる&引っ張る皆々様、こんにちは。こんにちは。こんにちは。新番組スタート、おめでとうございます。皆々様、働きすぎです。でも、応援しちゃうんです。ついていきます。といただきました。ボランティアも一緒にやってくれて、そうなんですか、営業マンさん、うん、すごい、そうだったんですね。やっぱりね、よくできた営業マンさんですよ。さすがですね。さすがです。そうなんだ。みんなより早く来て、みんなより遅くいてくれて、もうね、ありがたかった。すごい、うん、うわ、素晴らしいですね。さすがですね。さすがです。ありがとうございます。はい、そしてもう一つ、ラジオネーム、ケイケイさんです。ヨジダ、ヨシダ、初回から面白すぎます。昨夜ロゴを見ていたので大笑い。ヨシダグループの発足も、渡辺さんの入社話も、初回初笑い初びっくりといただきました。ありがとうございます。嬉しいですね。そうか、もうロゴは吉田社長の個人の SNS とかですかにもアップされてるんだ。そうそう、載せたしね。ちょっとぴったりでしょ。いや、でも私本当、渡辺さんが作ったって知らなかったので、びっくりしました。基礎番号もそうですよ、全部。え、あの何、あれも、うん、その周りのデザインっていうか、全部全部全部。本当に、あの切符も全部。すごい、うん、ものすごい人採用しましたね。そう、本当に、面白いでしょう。すごいですね。渡辺さん、私ぼーっとされてる方。のんびりしてる方だなと思ってて。そっか、私、うん、機敏に動くんすよ。手が早いんだ、うん、足口は早いけど手動かない。そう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 、うん、すごい、うん、素晴らしい、ね、口の分まで全部手が動いてるから、それがいいと思いますよ、ね、その方が。そうです、その分ね、吉田が代わりに喋ってます。そっかそっか、素晴らしいですね。です、はい、ありがとうございます。そしてもう一つ、ラジオネーム、つくもずらこさんです。渡辺さん、吉田社長、保坂さん、こんにちは。こんにちは。今仕事中なんですけど、笑って書いてある。1回目の放送なので、バレないようにこっそりと聞いていますよ。4時の放送を生放送で聞くのは、夜の放送と違って、企業戦士の私にとってはやっぱり辛い。辛すぎます。辛いよね。確かにそうですよね。はい、そうだ、吉田社長&渡辺さん、土曜日はサイン&ネギてんこ盛りのそば、ごちそうさまでした。とっても美味しかったですよ。ありがとうございます。あ、もういらっしゃってたんですか。そうなんです。土曜日チャリンコで来てくれたみたいですね。チャリンコで、場所どこだったんですか。そうそう、土曜日は真岡から下館まで、うん、10キロちょっと。すごい、自転車で、自転車ですごいなあ。とサインもあった。サインも書いたんですか。そうなんです。新しい、ね、新しいの、まさにあのロゴの、うん、すごい、いいかも、ちょっとそれいいね。ありがとうございます、うん、そして失敗エピソード、パッと言われてもあら、ありました。ありました。去年、宅建を受けようとしたら、あの宅建って資格ね、うんうん、ありますよね、うん、受けようとしたら、うん、日にちを間違って受けられなかったってとこかな、うん、今思いつくのはそれくらいです。では仕事に戻りますね。マシンガントーク頑張って、しっけいといただきました。ありがとうございます。マシンガン。マシンガン保坂。保坂さんとの初めての出会いもそうでしたよね。マシンガンでしたね。マシンガンで。打ち抜きましたよね。打ち抜いた。ねえ、もう懐かしいですけどね。ダンボールランドの取材の時来てた。そうなんですよ。その時にでも、そうですね、私だから社長が作業されてて。そうだ、その時に大工の格好してた。そうそう、もうなんか誰なんだろうって最初何も分かんない状態で。どっかのおじさんだと思ったんですよね。え、社長ですかみたいな。そうなんですよ、目指せ用務員のおじさんですから。本当すごかったですよね、うん、本当。いや、懐かしいですね。懐かしい。いや、でもね、つくもずらこさんも日にちを間違って試験受けられなかった、うん。はい、自分も16歳の、はい、あのバイクの免許の時、うん、同じ失敗しました。そうなんですか。誰もいないんですよ。あれって言ったら日にち間違ってました。え、それ終わっちゃった後だったんですか。もう時間が違うんですよね、バイクと車とか。やっぱり時間帯があって、うわ、終わっちゃってました。後日に改めて。そうそうそう、あらららら、ら、うん、ありますよね、そういうのもね。つくもずらこさん。ね、ありがとうございます。ありがとうございます。はい。そしてもう一つ、ラジオネーム、うん、御用筋は白足尾さんです。オーラジの皆さん、こんにちは。放送お疲れ様です。こんにちは。お疲れ様です。吉田社長、親父ギャググッドですよ。ありがとうございます。曇り空も心に虹が出る3時、4時ですね。
国際クリケット場田沼高校を跡地、うん、あ、そうなんですか、はい、そうそう、AKB48 のロケ地ですねと、ドラママジスカ学園4セーラーゾンビ、ロケ地を見に行ったらクリケットやってて、うん、これからクリケットで町おこしと聞いていたら、うん、素晴らしい国際クリケット場に変わっていてびっくり、近くに絵で有名の唐沢山神社ですかね、があるんだにゃー、では楽しく拝聴ステイチューンといただきました。いいとこですよ本当に、一面芝生だもんね。はい、だってね AKB の方のこのドラマ、はい、マジスカ学園4って私知らなかったですが、これのロケ地だったんですね。そうみたい、すごいじゃないですか、ね、ちゃんと情報ありがとうございますね。すごい、いやいいですね、じゃあ、ね、そんな場所でね、はい、イベントということで分かりました。まだまだ来てます。ラジオネーム JY パークさんです。オーラジだけに基礎バ号ならぬ基礎バギャオ、パーソナリティの杉本さんは基礎バ大使なんですね。ツイッターで知りました。よくご存知で、はい、素晴らしい。そうなんだ、すごい、渡辺さんがね、はい、勝手にあげちゃったんです。そうなんですね。来てくれたんだよね、写真撮って、それすごくいい顔してたんだよね。そうなんですよ、コロッケをすごく美味しそうに食べてくれて、あらーいいじゃないですか、はい、自分であれですよね、うん、はい、うん、基礎大使やりますって言ってくれたんで、すごい、 ありがとうございます。うわ、これからも小山の味を守っていってくださいね、うん、応援していますと。ありがとうございます。いただきました、ありがとうございます。キソバギャオこれ分かる人しか分かんないけどね、これね、ほんとね、杉本さんといえばもギャオだからね。そうなんです、もう朝ね言ってたんで、ありがとうございますそしてもう一つ、ラジオネームドラゴンのすけさんです。皆さんこんにちは。こんにちは。新番組のナビゲーターは保坂さんなんですね。ラジオ全体が明るい雰囲気で始まり、初回にしてとてもいいスタートを切れたと一リスナーとして感じてました。かっこなんか評論家みたいですみませんちゃんと謝って偉いね木そばのキッチンカーはいつも行列ができていて、あの人数のお客さんを毎週さばいているのは本当すごいと思います。最近は新メニューを考案しているのとか、もろもろの新情報はツイッターですね。先月のイベントでは、火曜の歌舞伎忍者ショーがありましたが、うんうん、次回の佐野丸氏はどうなるのか今から楽しみです。それではといただきました。歌舞伎忍者人気なんですよ、子供たちに。歌舞伎忍者、そうすごいですね。そう、これね、日本の、ね、伝統を2つくっつけたの、うん、確かに歌舞伎と忍者、うん、ね、はい、インバウンドでね、うん、もうアメリカの人たちにもう受けること間違いなしって始めたんですけど、そうですよね、歌舞伎忍者、ね、発音いい、いやいや、発音いいの、うん、サムライ、ね、サムライ、ジャパニーズって、うん、そうそうそう、いやいや、そうなんですね、うん、吉田も頑張ってちょんまげヒーロー作ろうかな、うん、あ、いいじゃないですか、ちょんまげヒーロー本当ですか、いいと思うかも、私いいと思うけどな見たいわかりました、ちょんまげヒーロー、わかりました、ぜひ楽しみにしています、はいありがとうございます。いや、番組メッセージ初回からたくさんいただきましたね。ありがとうございます。まあ、こういったね、このメッセージもたくさんいただきまして、うん、まあ、もうこの番組は本当にこのオーラジリスナーの皆さんとどんどん作っていくっていう風にしていきたいんですよね。そうなの、はい、だからね、うん、まあ、もういろいろいろんなね、案くださいよ。おお、ね、もう皆さんからの案をいただいて、そう、だから一緒に作り上げるので、うん、吉田がね、はい、なんとなくこういうのやりたいなっていうのを今日書いてきたの、うん、はいはい、何ですか、まずね、うん、一緒にね、はい、本作んないっていう、本結構出版してるじゃないですか。そうですよね、みんなでね、うん、ちょっと物語を一個作ろうかなって。え、すごい、よくないですか。いいと思います、ね、うん、できれば絵本にしたいよね。おー、いいですね、絵本、うん、渡辺さんが絵描くんですか、そしたら、ね、絵描く人はまたね、得意な人現れるかもしれないし、うん、そっか絵はちょっと、ね、どんな物語になるか。じゃあ皆さんから例えばどんなストーリーがとか送ってもらって それを元にストーリーを作っていくとか、続きをまた誰かが作ってみたいなね、面白くないですか。面白い、うん、そういうの考える方、得意な方いますもんね。いる、いる、うん、その後の展開どうなるかなんてね、すごい、毎週ちょっとずつ進められたらいいなとかね。いいかも、もしね、うんうん、みんなが投稿してくれるんだったらね。そうですよね、これ楽しみにしてるんですよ。わかりました、はい、ちょっと私も頑張ろうから、なんか本を。いいじゃないですか、絵本を。ねえ、ね、いいですよね、うん、そうそう、あ、そうだ、いろいろ資格取ってそうだよ、いろんなね、はいはいはい、あれですよ、やってもらおう、チョコレートとか
資格は一応持ってますけどね。おもちゃの検定で。ああ、いいですね。まさに保坂さんお願いしますよ。もう一回ちょっと、ね、テキスト読み直さないと。ね、だいぶね、ちょっとね、時が経っちゃったんでね。はい。ありがとうございます。他にもいろいろ考えてらっしゃいます。もともとこのね、うん、毎週火曜日の3時から、はい、ひとみちゃんとうちのスタッフがやってたね、うん、あの社長の輪と癒したいっていうのは、はい、コーナーにしていこうかなと思って、はいはいはい、うん、ゲストさんがいるときはそういうふうにしようかなとかね、はいはい、うん、あとはね、うん、吉田の本職もたまには入れたいなって、ぜひお願いしますよ。じゃないとね、親父ギャグのおじさんになっちゃうじゃないですか。もしかしたらリスナーの方半分ぐらいはそう思ってるかもしれない、ね、あとは木そば、木そば売ってるおじさんみたいな確かにね、うん、本当の本業をたまにやろうかなと、うん、いや気になりますよ本当に、ね、聞きたいですよ、はい、ありがとうございます、うんうんうん、でちゃんとあの、はい、一応ちゃんと知識が詰まってるんですよ、うん、いや、ね、本当にぜひ聞けるのだったらぜひお願いします。 Q&A コーナーという感じですかね、うん、そうそうそう、はい、うん、とかとか、うん、あと人生を変える仕事図鑑 in オーラジとかもそうそうそう、はい、考えてらっしゃる。そう、うん、みんなのお仕事の話聞きたい、うん、あ皆さん初回はよくできた営業マンさん出てもらおうかな。おおおお、オファーかかってますよ、営業マンさん、出てください。ねえ、じゃあ皆さんのお仕事に関するね、そうことだったりとか、保坂さんもね、はい、YouTube 版に出てくれたからね、すごくそう人の人生って興味深いですよね。ありがとうございます、本当貴重な経験だなと思って、うん、ね、まさかね、あのロブレのね、キッズランドからオーラジのリ、はい、ね、パーソナリティになってそうですね、という、 こう人の人生、いや不思議ですよね、不思議ねえ、うん、皆さんでも絶対そういう人生のね、ありますよね、あるあるある、ターニングポイントって ね、 うね、そういう話聞きたいんで、うん、ぜひ応募してください。わかりました、うん、こちらはこのオーラジ宛てのメッセージとか、うん、もしくはあのオフィス吉田グループの方に DM とかでも大丈夫なんですか、うん、もう何でも SNS でも何でもとにかく Twitter からでも何でも、はい、吉田の耳に届けってやつです、ね、あ、そういうことなんですね。わ、はい、かりました。じゃあ皆さんもこの時間に限らずですね、うん、まあ、の吉田さんの Twitter だったりとかも大丈夫だそうなので、そうそうそう、全然、はい、何か気になる方いらっしゃったらメッセージね、うん、お願いします。お願いします。そしてラジオネームサブちゃんさんからもいただいています。吉田社長、渡辺さん、小坂さん、とっても楽しく聞かせていただいています。私の失敗談は、ダンス指導者をしておりますが、うん、曲とダンスの振り付けが全く違うダンスを教えてしまい、赤っ端を書きましたが、踊り終わってから気づくととっても恥ずかしい思い出といただきました。でも収めちゃったんかな、すごいね。ねえ、踊っちゃったんですね、うんうん、ねえ、曲とダンスの振り付けがね、違うダンス教えてって言って、うん、それででもできちゃったってことなんだね、うん、すごいですね。誰も疑問に思わなかったのかな。思わなかったんだね、プロだな。すごいですね、すごいですね、うん、サブちゃんさん、そっか、もうやってしまえばもうでもこっちのもんですよね。そう、なんとかなるんだね。そうですよね、うん、分かりました、ありがとうございます。ということで、もうあっという間にお別れのエンディングの曲が流れてしまいましたが、うん、このエンディングの曲も、うん、これあのオリジナルソング、そうです、はい、これ、曲だけ作って、はい、歌詞がないんです。今ないのね、歌詞が。だから歌詞をみんなで作ろう、はい、それもそれもこの番組で募集しちゃう。うん、いいじゃないですか。待って、みんな曲わかんないじゃないですか、この曲。これ後でじゃあ、うん、来週流しましょうか。来週ちゃんと流します。そうですね、わかりました。できた歌詞を私が歌おうかなと、うん、すごい。そう、一応この曲ね、私のキーに合わせて作ってあるんで、うん、あ、そうなんだ。そう、だから私が歌いやすくなってるんですよ。何でもできちゃいますね、本当に。本当ですよね、吉田グループもう素晴らしいですね。で絵も絵本も音楽も基礎版も食もイベントもって、も本当に何でもやってますね。何でもやるんです。すごい、はい、ね、いやー、これはじゃあちょっとまた次回そういった歌詞をね、うん、作りたいという方も参加いただければということですね。そう、わかりました。なんか詩人だって人がぜひいろんな詩を書いてもらって、うん、あー、ね、いいかもしれない。どんな歌詞がつくんだろう、ね。ありがとうございます。さあ、ということで、うん、この番組はオフィス吉田グループ提供でお届けしてきました、はい、吉田吉田でございます。この番組毎週火曜日の夕方4時からとなりますので、もう次回また来週火曜日ですからね、はい、はい、12日の火曜日となりますの です。皆さんぜひお楽しみにしていただければと思います。最後に一言大丈夫ですか。あの吉田が吉田山田にはなんないんで、はい。確かにね、吉田さん、うん、はい、吉田さん、それだけちょっと覚えてもらえて。ゴジラにもならない。ゴジラにもならない。ならないか。吉田、吉田です。はい、わかりました。渡辺さん、いかがですか。はい、はい、ぼーっとしないように頑張ります。ごめんなさい。いや、
ありがとうございます。いや、すごいなと思いました。手は動いてますから。それが一番だと思いますよ。そうですよ。素晴らしい。ありがとうございました。ということで、本日もオフィス吉田グループから吉田秀樹さん、そして渡辺清美さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ナビゲーターは保坂優子でした。ではまた。バイバーイ。バイバーイ。